皆さんどうもこんにちは、ワンディー&ユーポンです。はい、今回ですね第3弾ですね。こちらのまたまたミニチュアを紹介していきたいと思います。今回も大人買いです。今回は桃屋のおしゃレシピというミニチュアを購入しました。みんな知ってるものもあるんじゃないでしょうか。今回はご飯にしようとしてますが、すごくご飯にのせると美味しいご飯ですよ。それも入ってて、まあ、種類で言うと8種類。ではでは早速開封していきます。ハサミはこれしかないもんで、今手元に。あ、よっそ。あ、今回はないんですね、家みたいなやつ。はい、開けるとこのような感じです。結構ね、前まで横が長かったんですけど、今回ちょっとちっちゃいですね。多分このミニチュア自体がちっちゃいのかな。あ、そうでもなかった。パッケージはこんな感じです。ユーポンが狙いのは、まあ一番のご飯ですよのカルボナーラってものですね。まあ、今回パンツとブラジャーがないので、ちょっと喜ぶものはないですが、ご飯ですよが出たら喜びたいと思います。精一杯。じゃあいきます。はいよ。あ、ご飯ですよ出た。早すぎるわ。はい、なんとなんと一発目からご飯ですようなカルボナーラが出ました。あ、作り方のレシピも書いてある。あ、すごいよ、これは素晴らしい。え、ねえ、めっちゃクオリティ高すぎる。これはじゃじゃん、組み立てました。これね、ユーポンがね一番すごいなと思ったのが、このパスタの上の部分にこの泡っていうのかな、このモコモコっとするじゃないですか、沸騰した時に。その時もこう再現されててすごいなと思って、あと細かいところまで、パスタとかも、どこかでパスタね、パスタ。で、メインとなるご飯ですよ。ご飯ですよがこちらです。でね、ちゃんとね、蓋も取れて中も取れるんですよ。あとは、ここにね、なんだ、説明っていうのかな、それも書いてあるんですけど、ちゃんと文字が書いてあるんですよ。こんなちっちゃいのに。はい、続いては、2箱目開けていきたいと思います。うな、これさ、1,2,3で順番に入ってんの、それは面白くない。面白くないな、これは。ぐちゃぐちゃしてください。はい、なんとね、順番通り2番目のニンニク香るタコのアヒージョが出ました。ありがとうございます。オシャンティー。オシャンティー。はい、組み立てました。こちらがニンニク香るタコのアヒージョというものですね。やっぱタコ苦手なので、多分これは食べれないですね。で、これはニンニクです。ニンニク、ワインとかすごいリアルよね、ワイン。はい、続いては3箱目。なんだ、イカの塩辛で彩りバーニャカウダというものですね。8番。これ野菜ですね、野菜系。はい、組み立て終わりました。これね、すごく野菜がカラフルで色とりどりですね。美味しそう、健康に良さそう。全部で、今回はこちらのイカですね。イカです今回は。はい、続いては4箱目開けていきます。まだね、5番とかは出てない。お、3番のトムヤンくんの酢でエスニック気分ってものが出ました。じゃあ組み立てていきます。はい、組み立てました。すごい美味しそう。ロールキャベツ？なめここれ。すごい美味しそう。でね、これは、トムヤムくんちょ。ね、どこ行ったのこれ。なんか、トムヤムくんの巣って書いてある。よくわかんねえ。とにかく美味しそう。でさ、これめっちゃリアルじゃない。はい、続いて5箱目。まだ出てないの、このお弁当出てないね、この7番。お弁当？お
弁当じゃない。5番の炊飯器で楽々本格金万貝顔万貝です。はい、組み立てました。このね、炊飯器可愛くない？ちゃんとしゃもじもあって、中開いたらご飯入ってるの、すごいね。え、これ取れるの？取れる！なんとリアルなんでしょう。で、あとはこれは生姜ですね。今回は生姜です。生姜焼きってことかな。はい、続いて6箱目です。お弁当欲しいな。お弁当、お弁当、お、お弁当じゃなかったです。なにこれ、ニンニク味噌のベーコンサンドで朝から満腹だって。いいですね。何番？4番です。これね、ナフキンはこの裏にあるので、それを切ってここに敷きたいと思います。はい、組み立て終わりました。このね、ナフキンはさっきのね、紙を切ってこのように敷きましたね。このね、すごいところがね、ほら、下げたらパンが下がって、上に上げたらパンが上に上がった、こういうね、細かいところまで作られてます。はい、続いては7箱目開けていきます。お弁当きた。7番、筑前煮入りの卵焼きで今日もお弁当作りってものが出ました。お弁当欲しかったから嬉しい。でね、これもね、裏にね、ハンカチがあるので、これも切り取るみたいです。はい、組み立て終わりました。やっぱりね、予想通りお弁当すごく可愛いです。でも卵焼きとかもめっちゃリアル、焼き色とかでね、酒もすごくリアルです。ここちゃんとね、あと蓋閉まるんだ、こうやって蓋。はい、続いて最後です。多分最後は6番ですね。いきます。これ6番じゃなかったらちょっとじゃあね、6番でした。シュトーでおしゃれなカナッペ、6番が出ました。6番、じゃあ早速組み立てていきましょう。はい、ということで全部組み立てました。このね、すごいところがこのパンなんですよ。スクイーズ並みにすごくね、パンのその生地感っていうのがすごくリアルです。あとこれバターかな、ほらバター、美味しそう、食べてみたい。これでね、これは梅ですね。シュトーですね。これシュトーです。並べてみました。並べてみるとね、やっぱりミニチュアって可愛いよね。はい、ということで今回はこんな感じでやりたいと思います。いやね、断裁難なんですけども、やっぱりどれもすごくリアルでした。今回はね、なんかさらにもっとリアルになったかなって思います。で、今回はね、いつも以上にすごく細かかったです。この炊飯器だったり、パスタだったり、タコだったり、こう細かい部分までしっかりと作られてました。ぜひによかったら皆さんも桃屋のおしゃレシピ購入してみてください。ではチャンネル登録よろしくお願いいたします。 Twitter、Instagram、NightLive、ミュージカリーの方もフォローよろぽんです。ではおつぽん。